時刻は3時になりました。声がね、汚いね。今日はですね、ゆきさんが、はい、ちょっと休養ができたので。休養ができたんですか？あ、違う違う。体調不良なので。はい。はい。私、アキーと。私、山内が。お届けしたいと思います。はい。テンション爆上げで。ね。私たち今日超テンション高いですよね。なんでか知らんけど、今日2人ともテンション高くて。ね。大変ですね。僕はもうテンション高すぎて昼間カレーラーメンをしてからね。意味わからんけど、何テンション高かったら食べるんですか？めっちゃうまいカレーラーメン。匂いがね、このスタジオに充満して大変でした。あのですね、はい、なぜこれを食べたかと言いますと、はい、2つスープが、わかりますカップラーメンは普通、スープ一袋ですよね。はい。大体が。大体ね。うん。二つ。わかりますか？はい。おかずの他に、おかずってほら、かやくって言われてるでしょ。はい。それの他に二つ。スープが。カレーのスープが。うん、おー、いいですね。二種類混ぜ合わせて、食べる。おー。これがね、僕の今の、ラーメンの、カップラーメンをおすすめでございます。急にぶっ込んできましたねということで、ということで今日のテーマは、あなたのおすすめ教えてちょうだいでございます。はい、そうです。ですね、うん、今日はですね、僕ら二人が、はい、ノンジャンルでおすすめを、うん、行っていこうじゃないかと。はい。で、お互いその虜にした方の勝ちみたいなね。おー、いいですね。はい。負けはどうしますか。なんかやりますか。なんかやりますか。ね。あ、なんか、あ、木曜日になんかやりますか。木曜日いいですよ。すっごい嫌なこと言いましょう。暴露。暴露一つ。大丈夫。は、うん、普通に大丈夫。私今日負ける気がしない、むしろ。じゃあ暴露大丈夫。まあ放送できるかは本当微妙なんですけど、大丈夫だと思います。リアル暴露しちゃうけど大丈夫？あれ？あ、ダメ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 。あれはダメよ。はい、あ、マスオさんから、はいはいはい、おすすめは、うん、セッコだよ。あと、おすすめは C カップだよ。わからんけどね。エコザイルさん、ハロハロって来てますね。ハロハロって来てますか。うん、ということでですね。このようにして皆さんのおすすめもノンジャンルで教えていただければ、はい、幸いでございます。幸いでござる。いや、古はい、ということでですね、皆さんたくさんメッセージをお待ちしております。なるほど。メールアドレスは797@fmgino1.com、はい、797@fmgino1.com。 また FM ギノワンではサイマル放送を行っており、うん、スマホでも聞くことができます。なるほど。アプリのリスラジをダウンロードしていただくと聞くことができますので、うん、そちらでもお楽しみください。はい。またユーストリームとツイキャスで映像と音声をネット配信しておりますので、 FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。さすがです。それではですね、行きましょうか。行く。何をですか。どうしたんですか。どうしよう。それではサザンブリーズ始まるよ。言ったことないけど。じゃあオープニングかと思います。始まりますでいいだろう。さあ、本日のオープニングナンバー参りましょう。はい、サカナクションで、わからんよ。愛の真実。違うでしょ。違うでしょ。違うしで直さないんかい。違うし全然。ぐったぐだって。もう入れるの？違う。あ、挨拶。
さん。あ？ミキさんが来てます。あ、ミキちゃん、はい、じゃあ今ここは CM 入りますか。うん、CM 入ろう。じゃあ、ごめんよ。皆さんメールお待ちしてます。マスオさん早速あれやってくれるっていう。あ？マスオさん早速なんつけ洋服の色。なんて？明るい色の、あ、いいね、明るい服の色。前地味。そうだね、前言ってたもんね。なんか暗いな今日でも。急に英語になったりしますよ。これ英語って言わない。ローマ字。こんにちはでしょ。あ、こんにちは。そして山本さんが持ってます。なんだよ。いや、自分で進めるよ。わかりました。頑張れ。進めてよ、ちゃんと。大丈夫？はい。練習練習。お送りしたナンバーはですね、サカナクションで新宝島でございます。全然違うしね。時刻は3時8分を回りました。はい、ここでですね、宜野湾市内のお天気、道路、交通情報をお伝えします。なるほど。まずはお天気から。お天気から。3月21日、お、北東の風。北東の風やや強く、やや強く、のち北の風強く、北の風強く、曇りでしょう。そして曇りでしょう。波は 2.5メートル、のち3メートル。降水確率は、20%。 日中の最高気温は21度ですね。なるほど。はい、なんかね、はい、今日肌寒い。そうですか。うちクーラーつけてますけど今。え、そうよ、寒いよ。だから寒いの。はい、あれ。そうでございます。とんでもないですね。はい、無駄無駄無駄ということで、道路交通情報をお伝えします。はい、まずは沖縄自動車道ですが、今の時間は目立った混雑渋滞はありません。そして一般道ですが、宜野湾市内ですね、大蛇名から、これ国道58号線、大蛇名から牧港にかけて、長い渋滞が続いています。那覇向けでございます。はい、そして、国道58号線、北向けぐすくまで渋滞。これは大山ですね。大山小学校手前で渋滞が発生しております。これはですね、はい、施設工事のため、国道58号線、北行け、南向け、ともに施設工事のため、一車線規制が入っております。はい、そのために、北向け、はい、大山小学校手前で渋滞が起きています。はい、気をつけて通行してください。はい。はい。はい。では、以上ですね。うん。天気。天気、道路交通情報でした。お伝えしました。さあ、ですね、今日のテーマ発表しておきましょう。今日のテーマは、あなたのおすすめ教えてちょうだい。
でございます。毎回テーマが変わる。そう。若干変わる。若干ね。うん、はい、今日はですね、うん、僕らのおすすめ。僕は41年間生きてきた、はい、このおすすめですね。そして、昨今は、36年間。そうそう、声はね。生きてきて。声はね。実年齢超若いよ。24歳です。お、そうでもない。そうでもない。若い。若いよね。若い。はい。24ですからね。24。ピッチピチですよ。ピッチピッチ？全然ピッチピッチ。肌ピッチピチです、私。そうですか？タルタルでしょ。違いますよ。意外と。皆さん、気づいてますか？本当は24なのに、うん、みんなそんな扱いしてくれないから。そうだね。あんまりめったにないですよ、24の。あるか。まあまあまああるけど。どういうこと？まあまああるけど。何がめったにない。なんか、はい。あらがも最後の写真ですね。困ったらすぐコメントに入れる。はい。はい、困ったらすぐコメントに逃げる、作考でございます、はい、さあちゃんおかさん、はい、41と24 そのまんまそのまんま書いたねそしてホタルさん、ホタルさん、あ、トランボンさん、銀トロさん、銀トロさん、うん、山彦現象でお天気情報が入ってこない、だからよね、命名しました、僕なんですか、おっさんエコーでございます、うおじさんエコー、うわいらない、はい、何でもおじさんエコー、おじさんの声でエコーが入る、いやだいやだはい、ということで朝も起きさえる起きれーみたいな、目覚ましでいいんじゃない、おじさんエコー録音して山本さんの声を、うんうん、しかもエコーで超起きるねこれ、うーわーっつって止めよう止めようっつって起きちゃいますね、その声が汚いですけどうーわーっていう声が汚いちゃんと私、ちゃんとしてるときはちゃんとあーって、おはようって起きるんで大丈夫です嘘つけはい、この声だろ、違いますよ、どんな声ですか、じゃあやってください、おはようって言って起きますよ、え、もう一回、おはようって、え、もう一回おはようあれさ、もうやめましょう、これの行きます、はい、以上ですね、以上お天気情報、道路交通情報でした。さあ、この後もですね、はい、素敵なゲストさんがいらっしゃいますので、皆様お楽しみください。CM どうぞ。はあ、遊ぶのやめますね。なんだよ。はい、遊ぶから面白いやし。超ウケる。よろしくお願いします、よろしくお願いします、失礼いたします、こちらに、はい、そうですね、あ、はい、マイクの近づけて喋ってください、はい、くぐらいお願いします、はい、FM テレビの方のパーソナリティやってます、あ、そうですか、すごい、はい、あ、じゃあもう慣れてらっしゃいますね、慣れてるっていうんではなくて、うん、勝手がちょっと違うかもしれないしね、うん、あ、なんか楽しんできました、ありがとうございます、よろしくお願いいたします、トヨミさん、それは一言ないの、考えてますか、あ、本当ですか、はい、あの社長はよく知っております、面白い声してるね、うちの社長、ちょっとかぜひ遊びに来られてくださいはい、面白い声はい、こっちに一応コメントが来る感じになるので、はい、ありがとうございます、うん、だからハッキハッキ声がよく通りますね、お名前すいません、あ、マチキナと申します、マチキナさん、はい、あのお名前がすごいと お声がすごい通る、いい声、ああ、いえいえいえ、違いますよ、ごめんなさい、何かしらやってたんですか、いえいえ、あ、うち染めを染んでいきたくて、はいはいはい、それはこれもですか、はい、綺麗な色なんだけど、はい、ね、綺麗、ありがとうございます、よろしくお願いいたします、はい、はい、でもすぐ始まりますか、はい、了解です、あ、じゃ資料もらっていいですか、はい、時刻は3時15分を回りました、ここでですね、今日はなんと素敵なゲストさんに来ていただいております、はい、
とですね、富城市宇治染め協同組合から松木な照子さんが来てくれております。はい、よろしくお願いします。はい、はい、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。この宇治染めってサトウキビの染めですね。サトウキビ、これツイキャスの人伝わると思うんですけど、すごい松木菜さんがすごい綺麗な、綺麗ですね、スカーフを、はい、ありがとうございます。爽やかな、ね、表現してみましょうか、サッコーさん、この色ですか、はい、ラジオのお聞きの方にね、はい、はい、ですね、すごい綺麗な抹茶みたいな違うな爽やかなサトウキビ畑の風、爽やかなさすが、さすがですね、ごめんなさい、汗かいちゃった。よろしくお願いいたします、はい、ありがとうございます。いえいえ、そんなマジキナさんですが、ウージ染めをやられているということで、はい、そうですね、このスカーフがウージ染めされている実際のものなんですけども、うん、はい、本当に綺麗で、ありがとうございます。平成元年に富城、富城ではなくてうち富城っていうんですね、ごめんなさい、富城に来られたら、富城って言ったらもう怒られるさって感じになりますけど、あの都の出なんで、私、はい、すごい感じがもう何にも分からなくてすいません、あ、いやいや、来たばっかりなんです、ごめんなさい。都もね、サトウキビいっぱいでね、なんか、はい、都の方たちは当たり前のようにサトウキビ畑ね、うん、持ってるんだって、あ、持ってます、ね、私もよくやってました、あの、ね、サトウキビの狩り、本当ですか、うん、バイト高いんですよ、うん、1万円ぐらいで、うん、すごい1日、うん、日当1万円すごい、日当1万円すごい美味しいですよね、美味しいですよね、かじってました私も、あ、すごいすごいすごい、私たちはサトウキビの葉っぱを使って染色ですね、はい、うーん、あの葉っぱ捨てる部分でってことですか、うん、はい、いいですね、はい、こんな綺麗な色が出るんですね、たくさんあるからね、葉っぱがね、うん、贅沢な染めができますね、あ、これってどれぐらいかかるんですか、作るまでに、作るのは、うーんと、ウージ畑行って葉っぱを取ることから始めるんですね、私はだいたい朝8時半ごろウージ畑行って、でこれぐらいの束のを、まあ、15束ぐらい取って、結構な量で取ってきて細かく刻んで、で煮出しをします。で3時間かけて1番煎じ、2番まで取れるんですね、だいたい1日がかりで染料は取って、で翌日から染色入るんですけれども、ただ私は後染めの方、沖縄って瓶型ってのがありますから、はい、瓶型を活用して新しいものをっていうことで、うん、だからデザインをします、まずスケッチをして、それからデザイン構成して型彫って、うん、それから染色に入っていくんです。結構時間かかりますね。だいたいこのスカーフの場合はどれぐらいかかるんですか、はい、これはねグラデーションだから、はい、逆に無地染めの場合はムラにならないようにっていうことで、はい、ずっと貼り付けなので、はい、まあ、1日ではできる、あ、2日ではできるんですけれども、うんうんうん、こうずっと貼り付くっていうのが必要になってきます。2日間ずっとずっとこの色がムラにならないように、いや大変だ、またって感じで、はいはい、まあ、染めは大変ですよね、うん、そうですね、あと先染めっていうのがありまして、はいはい、糸を染めて、まあ、手織りをする、うん、あ、うん、それの型もいますし、後染め、瓶型のように型染めをやっていく両方の仕事が宇治染めにあります。あ、両方あるんですか、はい、へえ、そうなんですね、はい、最初この宇治染めって平成元年とおっしゃいましたけど、はい、そうですね、その頃、うん、やってたのは昔もやられてたのを復活させたんでしたっけ、うん、いえ、多分ね、沖縄って染色すごい強いんですね、はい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 、だからティカチとか、うんうん、フクギとか、はい、でグールとかってあるので、うんうんうん、だからあえてサトウキビの染料は必要なかったって感じ、あ、そうですか、かと思いますね、その時に、うん、僕ね、ウージ染めのこのあれ覚えてるんですよ、あ、ありがとうございます、はい、最初に多分やってた時だと思うんですけど、うん、そうですね、はい、そっから本当にもう今、うん、なんていうんですかね、根付いてるというか、そうですね、だいぶ普及したというか、そうですね、29年目に入りますね、はい、平成元年から仕掛けてるから、うん、本当ですね、ありがとうございます、いえいえ、うん、最初は富城ってみんな仲良し、まあ、ゆいまるが強いから、はい、商工会が仕掛けてくれたんですけども、うんうんうん、じゃあ友達の農協長がこの場所はじゃあ貸しましょうって
で行政が建物プレハブですけど、はい、でやってあげて、それから、うん、まあ、仕掛けていくって形で、ね、だいぶ本当にあれになって、ね、僕あの取材も多分行ってるんです。 ありがとうございます、はい、そうですよね。そうなんですよ。それでね、割と宇治染めというのは、まあ、勝手ながら身近に感じてはいたんですけども、ありがたいです。だからすごい良かったなと思って今回。 ありがたいです、でそういった、まあ、宇治染めですが、うん、今日イベントがあると。そうですね、はい、うち組合店っていうのがあるんですけれども、組合店、はい、1年に1回、うん、もうあの、何でしょう、みんなに見せたい、でどうなんだろう、自分たち作品って、あ、なるほど、相手の方が喜んでくれるんだろうか、うん、とかっていうのがありまして、販売もしてるんですか。はい、組合店っていうのは流坊の方でも第13回宇治染め組合店っていうのを、流坊でやってんだ、はい、すごい、催事場を使わせていただいて、はいはいはい、で昨日搬入だったんですけども、うん、ディスプレイも組合みんなで22名それぞれで、あのいろんなディスプレイ担当して、でところがね、昨日大変でしたよ。あのその前のイベントの方たちが、はいはい、宝石とかいろいろ食品もあったんですね。普通だと6時に終わってで7時に入ることできるんですけれども、うん、はい、なんと8時半になっても入れない、おおと思いながら、もう11時までディスプレイかかっていましたね、お家帰ったのが12時って感じで。でもやっぱりあの染め物って綺麗になるじゃないですか、はいはいはい、もうすごく綺麗ってことで、うん、今日初日なんですけど、皆さんすごく喜んでくださって、あら、あ、昨日いい、ね、あ、何頑張ったからだよねって、みんなで、うん、みんなの力だよねってことで、すごい、もう展示も凝って、ね、ライティングとかもやってるんですか。そうですね、あら、素晴らしい、いいですね、いいですね、あの本当に宇治染め、このなんていうんですかね、色って宇治染めでしか出せないというか。そうですね、独自の技法っていうのがあります。単なるサトウキビ染めではないんですね、うんうんうん、もちろんサトウキビの染め染料すごい使いますけれども、はい、実は植物染料自体が日光と汗、それからこのなんだろう、摩擦っていう堅牢度にちょっと弱いところがあるんですね、はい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 、沖縄って紫外線強いので、最初は宇治だけでやってたんですけれども、うん、やっぱり焦るっていうことでお客様からクレームが来て、うんうん、はいはいはい、じゃあどうしようかっていうことで、うん、たら沖縄県ってすごいんですが、あの伝統工芸の指導書みたいなところがあって、うん、で相談しながら、じゃあっていうことで新しい染め方っていうので、うん、まあ、何気で待って何回もこうかけて、うん、間にまた入れてまた宇治をかけて、手間かかるんですが、大変ですよ。そうするとやっぱり深みのある色っていうのが出てきます ね、うん、ね、なんか独特の爽やかな色。あのコメントメール来ております。かりんさん、宇治染め爽やかな若草色で美しいですね。ありがたいですね、はい、とても嬉しいですね、こういうコメントいただいたら。そうですよね、さっきのねレポートがちょっとあまりいまいちだったので、それでもかりんさんのおかげで助かりましたね。ありがとうございます、頑張ってよかったねってのがありますすごい嬉しいですね、ありがとうございます。若草色ってなかなか出てこないですよね、で今日あの初日だったんですが、はい、アルビシさんとか琉球新報さんとか取材来てくださって、はい、うんうん、そしたらやっぱりサトウキビの花穂ピンク色が出るんですね。え、色がサトウキビから、はい、それがすごい好評で、もうあの10年前、ちょうど10周年の時にあのよく頑張ったということで、うん、県の方が今度は穂の方一緒にやりましょうっておっしゃってくださって、おー、素晴らしい、すごい広がり、ね、穂の開発をこうやってきて、うん、はい、で10年ですかね、もうそろそろみんなが穂っていうことで、うん、こんな綺麗だっていうことで、すごくありがたい。またコメントが、あの白い花からピンク色が出るんですかって、うん、そうです、そうです、ラジオを聞いてくださってる皆さん、白い穂って思ってらっしゃるかと思うんですが、はい、例えば朝の光、太陽が出る頃にその白い方を見ると、うん、紫っぽいのがこう見えるかと思うんです。あれが色素なんですね。サトウキビの花穂は11月から3月まで、うん、で収穫今始まったらなくなってしまうじゃないですか、うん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 、であれをこう100
本から1000本ぐらい集めて、はい、で12月の中旬からみんなで染色するんですね。この集めるのが大変、すごい。でもそこが豊見城のすごくいいところで、サトウキビ生産法人というところがあるんですが、自由に自由にってことで畑自由に取らせてくださって集めてくださって、すごくありがたいです。素晴らしいですね。でもこれ身近に感じられるイベントってことですよね。はい、そうですよ。これいつまでやってるんですか？これが来週の、月曜日ですね。来週月曜日が27日、今日から、今日の3月21日、はい、火曜日から、そうですね、3月27日の月曜日まで。最終日が5時になりますね。最終日は5時まで。はい、ですね、開始が10時から、20時30分まで。はい、ですね。会場が竜王6階祭事場。はいはいね、今回のテーマが日常ということで、はい、暮らしの形、それぞれのみんなの暮らしの形があるよねということで、いろんなアイテムをこうシーンごとに、はい、出していますので、いいですね、ぜひぜひおいでいただければと思います。そうですね、はい、ぜひ本当にね、爽やかな宇治のこの吹き抜ける風をまるで表現したような。ありがとうございます。いやいやいや、私に振ったくせに自分でまとめ上げましたね、今。はい、ということですね、皆様。ことを体験していただきたいと思います。はい、リーボー、6階祭事場ですか。はい。で、今日から。はい、今日から始まりました。27日までやっておりますので。はい。はい、ぜひお越しくださいませ。そうですね、はい、ぜひよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございます、はい、今日はゲストに、マジキナさん、はい、来ていただきました。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ではお待ちしております。それではここで曲をお届けします。ブラックアイドピーズでファッションビーツ。ありがとうございます。すいません、もう短い時間ですが、ありがとうございます。かわいいですね。かわいい、一つしかないね。僕がもらいます。今後良かったと思うので。ありがとうございます。ありがとうございます。CM 入るのか、あ、入るか、うん、やるか。なんか言おうとしたこと分かってしまった気がするから。そう、はい、違うと思う。あ、違う、じゃあ言ってもらう。なんか馴染めず帰ってきました。これダメよっていうことにしようとしたら。あまりうちの体とはお馴染みにない。変なとこでつけそう、ちょっと変な顔してる。皆さん何でもいいのでおすすめ送ってください。送ってください。ノンジャンルですよ、今日は。いくよ、じゃあ、ちょっと募集しよう。お送りしております曲はですね、ブラックアイドピーズで、ファッションビーツ。宇治染めだからにね。関係ないよね。
はい、さあ今日はですね、僕とサッコがおすすめ、はい、何でもノンジャンルで言っていこうじゃないかということで、はい、どちらかが罰ゲーム、はい、木曜日に何らかの暴露ね、暴露、暴露、皆様最後にですね、どっちのおすすめが良かったのか、あ、みんなに委ねるの、あ、そうですよ、誰が決めるんですか少しでも名前の多かった人が勝ち、負けた人は木曜日に必ず何か暴露を言う、はい、相手のね、うん、相手のね、あ、最悪、あ、自分から言うんじゃなくて相手の暴露を言うんですか、あ、自分から言う、いいよ、自分から言うにしようか、うん、はい、という罰ゲームを木曜日行いますので、ぜひぜひ皆さん、どっちのおすすめが良かったかっていうの、うん、俺これちょっと遊びで入れたのに、まあいっか、さあメールアドレスは、メールアドレスは797@fmginowan.com797@fmginowan.com です。今日はノンジャンルであなたのおすすめをお待ちしております。それでは一旦 CM です。最近山内さんが無茶ぶりな CM 振りばかりするから言うようにしてるそれで逃げられると思うのよ、マジ逃げ切りますからね、私は。タラッタラッタラッだったらエコザイルさんだ。エコザイルさんの、あ、まずはおすすめをお互い言い合って、それからエコザイルさんのメールを一つ言ってやって、おすすめの AV 上になれるけど、俺巻きそうやし、それお互いさ、ジャンル決めて、もう言いされたけど、それでいいやろか。で、どっちがいいか。じゃあ、わかりました。おすすめの予備順、最後で。じゃあ、私、本から。本ね。明日ダメだ。いいや。何でもいい、もう何でもいいことしましょう。じゃあ、俺もおすすめの予備順、最後にもらって。あ、いいです。あなたと俺で、どっちが本当に。ガチのやつですよね。うん、特徴もええやん、うん、俺もインスタもフォローしている子がいるから、え、待って、私もちょっと待って、名前ちょっと忘れしちゃった。マジこの人に勝てる人いないと思う。いや、いや、マジ何でもありだから、ね、え、マジ、あ、本当にね、この人やばいよ。待って、ちょっと音出ないようにしないほんとやめてください。え、待って、出てこないじゃん。家庭教師ものが好き、別にジャンルを聞いてません。ごめんなさい。まじ、あ、上司からの脅し。オッケー、子さん、時刻は3時33分を回りました。さあ、行ってみましょう。行ってみましょうか。今日の企画は、はい、あなたのおすすめノージャンルで教えてでございます。でございます、はい、あなたのというよりね、僕らのって言った方がいいかな。そうですね、はい、私たち2人のおすすめをやっていきましょうか、はい、それではまずじゃあ僕から、うん、僕のジャンルはまず最初は、はい、世界の絶景でございます。 おすすめ、死ぬ前に絶対見てほしい、はい、おすすめ絶景があります。はい、わかりますか、サッコーさん。何でしょうか、何でしょうか。絶景ってわかりますか。わかりますよ。あなた絶景といえばどこを思い浮かべますか。まずは宮古島の海、はあ、海、いや、超絶景でしょあれは。はあ、え、あと、うん、オーロラあー、オーロラね、はいはい、このパターン来たなみたいな感じね。オーロラね、うん、多分ね、まあ
このラジオを聞いている皆様には、うん、もう当たり前かもしれないんですけど、はい、昨今にはね多分初めて聞く名前じゃないかなと思いますが、僕のおすすめ、はい、ウニエンコでございます。日本ですか？ボリビア。ボリビア。ボリビアのウニエンコ。エンコ。ウニエンコ。ウニ言えないよこれ何か強要されてます私は。はい、南米ボリビアの人気観光地ウユニ塩湖、うん、ウユニ塩湖はあれなんですよ、まるで鏡のようになるんです。わかります？あお地平線まで伸びていて、この湖がね、うん、もう空と全く一緒だから、どっからどこかわからなくてみんな歩いていくでしょ、溺れちゃう。本当？嘘でしょそれは。なんでこう嘘の情報ラジオで流すんですか。本当本当。嘘でしょ。お前はしないでしょ。そんなアホじゃないよみんな。まあそれぐらいですね。本当こう空を映してとっても綺麗なんですよ。いいですね。で、なんていうのかな。大体ね載ってる写真は夕方とか、うん、夕景とかね。うん、この青空とかなんですけど、うんうん、僕が本当にお勧めしたいのは夜です。星、おもうあたり何もないので、じゃあ星が、星が下にも星空、超綺麗、もう宇宙にいるみたい、超綺麗。そう、上に円弧の真ん中に立てばまるで宇宙にいるみたい。真ん中に立てばどうやって、どうにかしてね、うん、ボートとかね、もうまさに宇宙ですよ、いやだそのデートいいですね、ウユニ塩湖にボートで、まあ、そこに行くのに相当遠いから大体喧嘩しますけどね。そうだね、大体。そうですそうです。あ、でもそこで仲直り、あは見てごらんっつって、うん、君のための星空だよ的な、的なね、もう本当にね宇宙なんですよ、宇宙、もう本当に、あいいですね、いいです、もうこれはねまさに地球が生み出した絶景でございます、うん、いいですね、いかがでしょうか、ショッカーで私いいですか、じゃあどうぞ。ですね、はい、続いて昨今のおすすめ、はい、本なんですけど、本やっぱ私知的をこれからこう存分に出していこうかなと思っているんですけれども、ほうほう、私ですね、はい、昔保育士になりたくてですね、ほうほうほう、そのなりたかった理由が、うん、理由がっていうかこの人のブログを見て、うん、なりたくなって、この人の、はい、ブログが本になったんですけどはいはい、はい、男性保育士イケメンのね、なんか薄っぺらくなってましたね急にね、なったじゃならないから大丈夫。この男性保育士がですね、はいはい、この保育園で実際に会った、うん、子供が言った素敵な言葉を、あら素敵、そうなんですよ、うん、薄っぺらくないよしかもねまたイケメンね、そこがね、あなるほど、があるんですけど、うん、ちょっと抜き出して読んでいいですか。あもちろんです。ですね、はい、うるさいね。ですね、はい、朝何やら喧嘩をしながら登園したママと男の子、うん、連絡帳を受け取るなどした後、男の子にママに行ってらっしゃいすると聞いたら、うん、ママ大嫌いとプンプンだったけど、うん、ママがお部屋から出る瞬間ママ大好きと号泣。大丈夫ママ分かってるよ、ほらよくないこういうの、あそうでもない普通だし、違うって、なんかねもっとあるんです素敵な、私のチョイスがダメだったかもしれない。あじゃあもっとチョイスしてください。ですねないし待って待って、これの中であなたこれが一番と思ってやってるわけでしょそう待って、あれ、じゃあコメント紹介しようね、うん、あ大丈夫、うん、もう用意した、いや紹介してください。ですね、マスオさん、イケメン保育士というキーワードが薄っぺら全開になる、わかります。あとさ、青野軍団さん、読めないコメント送らないで読むよ、読まないけど読むよ用事プレイしたかっただけだろ読むんだはい、他にあるんですか。ね、うん、あもうちょっとお腹痛くなってきたね、もうどういうことはい、じゃあね、うん、園庭で遊んでいるとき、男の子が早くお兄さんになりたいと言ったら、はい、近くにいた年長さんの男の子が、うん、すぐなれるよと言った、うん、どうやってと聞かれた年長さんの男の子は自信満々で、うん、ヤクルト
ヤクルトの蓋を開けれたらお兄さんだよって。お兄さんの基準が可愛すぎる。可愛くない？え、本気で言ってます？やばくない？山内さん本気で言ってます？え、可愛いですよ、どう考えても。え、でも大体さ、3、4歳ぐらいの、まあ昨今はね、子供まだちっちゃいから、うんうん、わかんないかもしれないけど、これより可愛いことはるかに言いますよ。じゃ、もっとあるんです、ごめんなさい。僕らのこの子供たちは。え？はい本潰さないで。これちょ、いい本なんですよ。チョイスが良くないのかな。やっぱ薄っぺらいんじゃないか、イケメンが描いたから。はぁ、超いいです。これずっと顔出ししなかったんですよ。うん、知らん。最近知っちゃったけど、薄っぺらかったから。薄っぺら違う違う、ほらもう変だね。どうします？ん？終わり？どうする？以上？うん、うん、うん、以上以上でございます。マチョゴジョーチさん、うん、ググった、ウユニ塩湖すごいなって来てます。なんだウユニ塩湖。マサオさん、うん、売れないと脱ぐやつね。顔出しね、的なね。あ、売れなかったからね、うん、はい。そしてそのキーワードで卑猥なことを言ってくると思ったのに、青の軍団さん残念ということだね。いやいや、何この卑猥強要。はい、ということでメールが来てます。そうですか。はい、あ、来てますね。はい、ですね、うん、エコザイルさんから。エコザイルさん、ありがとうございます。昨日来てましたね、エコザイルさん。さっきハロハロ、はい、ちゅ山陣ハロハロ。エコザイルだよ。なんで別に元気よく言っていいじゃないですか。はい、自分のおすすめはね、はい、さっきみたいなアパラギツムカギネーネーだね。アパラギ美人な、つむかぎは分からんけど、つむかぎ頭がいい、頭が悪いってことかな。悪いってことだはず、多分、うん、毎日飽きないはずね。山地もらいに来てもいい？いいよ、今ならノークレームノーリターン中だけど。じゃあ後からや。ええで、いつでもええで。昨日ね、エコザイルさんずっと、うん、クルージング行こう、クルージング行こうって言ってた私に。あ、そしたらそれをずっとヘイヘイって流してました。流した、喜んでじゃないんだ。はい、そしてこの処理ベターなんです。そしてですね、またもう一つ来ております。はい、はいはい、今日の テーマはノージャンルでおすすめ、うん、私からのちゃんおかさんですね。ちゃんおかさん、はい、私からのおすすめな感動の話です。これ今読む？感動の話読んでおすすめ AV 女優言える？言えんわ、言えない。まあでもいっか、い言っちゃう、うん、潰そっか、ちゃんおかさんの感動の話は AV で。そう、潰そう、潰そう。なので読みますね、はい。相当昔の話、うん、当時その方の家はいわゆる片親で相当貧乏だったようです。お、子供3人を養うために、うん、お母さんは夜も寝ないで働いていました、はい、それでもどん底だったらしいです。なるほど。その方は中学卒業してすぐに働きに出たそうです、うん、死ぬほど働いて遊んでる暇なんてなかったようです、うん、その方が中学を卒業して1年ぐらいして友達に久しぶりに会いました、はい、ご飯を食べに行こうという話になって食堂に入りました、うん、その方はメニューの漢字が読めませんでした、うん、読めなかったのは一つだけ、カタカナで書いてあったオムライスだけ。あ、読めたのはね、うんうん、ん、漢字が読めなかったから一、うん、つだけ読めたオムライス、うん、そして同級生は焼きそばとご飯って注文しました。おう、その方はじゃあ俺はオムライスとご飯って店員に言いました、うん、店員は固まってクスクス 笑い声も聞こえていました。なんでオムライスとご飯だから。なるほど、うん、そして、うん、店を出た後友達が一言、うまかったねって、うん、仕事頑張るよって言ってくれた、うん、泣けてきた、心の底から人にありがとうって思った。いい話です。これさ、私の読み方が悪かったよね、絶対。そうだよね、うん、そうだよね。ちゃんおかさんからコラコラって来てる。読み方が間違ったですね。ちゃんおかさんごめんね、もう昨今の読み方が全くそうじゃなかった。あーあって。そして青の軍団さん、はい、相づちしてるけど、うん、山内さんこの後の女優のことしか考えてないでしょって。そんなことないっすよ。
草マスオさん私かぶってるんだけど女優。あ、そうなの。うん、もうどうする、女優で決着つけますか。はい、あの私ね探せないんです、もう一人すごい好きな女優がいるんですけど。あ、じゃあ僕のここでおすすめの映画言っていいですか。じゃあはい、急に。いやだって、あ、そっか、どうぞ探しといてその間に、はい。じゃあ行きます、僕のおすすめの映画。これね何回か言ってるのでちょっとここでは失敗したなと思ってるんですけど、うん、はい、まさか罰ゲームがかかってくると思わなかったのでね、はい、まあ言い訳はいいとして。そうですね、僕のおすすめ映画、うん、ローグワンでございます。え、何ですかそれ。スターウォーズ番外編。はい、これはもう私勝ちますね。ですね、うん、まず見どころ、うん、3D で見てっていうことです。もう本当にわかりますか、スターウォーズのこの夢の世界を 3D でも見てください、はい、まずは1回、うん、もう誰でもいいですよ、興味がなくてもいい、はい、スターウォーズに、うんうん、もうストーリーなんて知らなくていい、うん、頼むから 3D で1回見てみてくださいスターウォーズを、うん、そしたらねもう全然違うから、うん、聞いてますか。聞いてます。マジ綺麗。はい、で、うん、このすごいのがね、ダース・ベイダーがいるんですよ、うんうん、ダース・ベイダーぐらい分かります。分かる分かる、あの黒いやつ、うんうんうん、あいつが出てくるんだけどもう最後にちょっとしか出てこないわけ、うん、ちょっとよ本当に。だけど主役なのに。主役じゃねえよ。主役じゃないんだあれ。目立つすぎじゃないあれ。唯一知ってるからだ。本当にねちょっとしか出ないんだけどもうね全部かっさらうぐらいの存在感、うん、すごいんですよ、無敵感と存在感、うん、これがね秀逸なんですよ、だから、うん、わかります。うん。でもこれ結局1から見ないとわかんないってことですね。なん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 。まあ、コメントちゃんこさん、はい、見ないよ。サッコは見ないよ。適当な相槌。さあ、の軍団さん、サッコ興味なさそうな顔すんなよってバレてるねこれ。はい、まあまあしょうがないですね。じゃあ私どうぞどうぞ。映画いいですか。お急ぎで。フットルース、新しいバージョン。ああるの？うん。なんかこの現代版にリメイクされたフットルース。うんうん、おお。超面白いですよ。どこが？イケメン。女も超美人。あ、女はそうでもないかな。さっきからさ、うん、イケメンばっかりしか言ってないけど大丈夫ですか。大丈夫よ、だって、うん、だってさ、はい、だってみんな知ってるじゃないですかフットルースは。うん、知ってる。ケビン・ベーコンですよ、うん、それが今めっちゃ現代風でかっこよくなってるもん、うん、iPhone 使いまくり。どっかでバカにしてる。マサオさんが引き分けって言ってますね。あれ、これは一分けですかね。どれもかりんなって来てますね。そうですか、わかりました。じゃあ最後に、はい、これがいよいよここでの勝負の分かれ目でございます、うん、おすすめのお二人の AV 女優、はい、まずはじゃあどっちかいく。最初はグーじゃんけん、はい、OK、 じゃあ俺から。僕からいきたいと思います、はい、僕のおすすめ AV 女優は、うん、夢かなちゃん。夢が叶うちゃん、夢かなちゃん、夢かなちゃん。もうねめっちゃ清楚な美人なんですよ、うん、本当に、はい、まずね普通に会ったらこの子はもう無理めな人だなっていう、わかります、無理めな子がいるじゃないですか、うんうん、もうまさにその無理めな子なんだけど脱いだらすごいもうエロい、エロい、おっぱいもき、うん、で、シニスケベ、うん、もうさ、ベロ出す。伝わらんけど、みんなググってくださいね。夢かなちゃんね。夢かなちゃん、うん、なんていうの、本当にさ、死にエロいわけ。うん。エリだから。はい。白目。見てこの、感じよ。ギャラリーさんもね困ってるさ。ギャラリーさん言わけ。恥ずかしいでしょ。うん、じゃあ、だからさ軍団さん AV 女優あんま知らんわけよじゃなくて、これググってググってもう、うん、今見てほしい、今見てほしい本当に。
あの、ちゃんこさんも、ちゃんこさんも、マサオさんも、皆さん、あの、ググってみてください、まず、本当に可愛いから。はい、じゃあ、続いて。私ですね、はい、上原愛ちゃん。この人、うん、普通に可愛いんですよ。なんか、この人もちょっと清楚系。へぇ。上原愛。なんて？上原愛。うん。仕事が手につかんで、ちゃんおかさんが。あいがい。はい。あいがい。上原愛ちゃんですね。はい。愛ちゃんってもう昔から知ってるから。はいはい。もうね、すごい、何でもやるんですよ。もう例えば。言えないことばっかりだけど。そうなんだ。でも、ほんとこの人、何でもあり。なんていうんですかね、他の人がやらないやつを、うん、素人から、うん、企画のすごい、さらにすごい企画もの、ガチのね、やばい企画ものばっかりやってる人、何でもあり。ちゃんおかさん、ラジオで AV 女優、あ、AV 女優、セクシー女優の宣伝、深夜枠だなって。だからよね。だからね。今度深夜枠やってみましょうか。大丈夫なの？やめましょうか。じゃあですね、どっちが、あ、急にね、やめようかなと思っちゃった。どうでしょうか。どっちがいいんでしょうね、結局。そうですね、皆さん、あの、ググりましたかね。ね、うん、あのね、確かに僕も今見てるんですけど、うん、上原愛さん、うんうんうん、やっぱ悪いけど、うん、夢かなちゃん、俺の、うん、ググってくるのは夢かなちゃん、はい。音が出たら怖いから、ちょっと大丈夫よ、こっちは音出ても。あ、はい、勝敗がつけづらいわって。マスオさんが、つけてください。はい、いやー、どっちが良かったんでしょうかね、結局ね。誰にも決められないでしょうね、これは。いろいろな趣味がありますからね。もう勝手に木曜日の宣伝しましょうか。どうぞ。木曜日ですね、私たちサザンブリーズ2人でお届けしていますので。大丈夫なの？大丈夫です。ぐだぐだですね、最後、はい、閉まると思いきや、ね、サッコがビビってか引くから。あ、エコザイルさんから、うん、自分は上原愛かなって。でもさ、このちゃんおかさんは僕なので、うん、あの、引き分けか、うん、どうしようかな。昨日の伝えで今言った AV 女優さんの DVD 殺到だなって。だからね、みんな彼に行くんです。どうしよう、軍団さんか、うん、マスオさん、どっちかであれして、決めてって、決めて、決めて。これでですね、負けた方がその、うん、木曜日に、はい、自分の何かを暴露するっていう、はい、っていうか相手がいいんじゃない、やっぱり相手のもの、うん、あ、いいですよ。自分から暴露しづらくない？あ、しづらいね、うん、やりましょうか、じゃあ。そうそうそう、いいですね。相手のこの、うん、あれをやると暴露するということなので、まあまあ、うん、今ね、放送が終わってからでもいいので、ちょっとコメントください。はい、やっぱりね。やっぱ私いけると思うんですよね。私、男も女も持ってるので、どっちも気持ちも分かるので、ありがとうございます。マスオさん来ました。上原愛かなということで、私の勝ちということですね。軍団さん、いいの？はい、あ、それでですね、まあ、また勝手にやるんですけど、はい、木曜日ですね、うん、のテーマが、マチオさん、木曜日のテーマがマッチ恋愛格言おということになってますので、皆様、はいはいはい、恋愛格言を木曜日に送ってください。うん、メールアドレスは797@fmkinoone.com です。この暴露の方が聞きたいでしょう。聞きたくないわ。何にも面白くないです、私の暴露なんて。何、私ね、暴露することがないんですよね。くそ。はい。もうエコザルさん、私って言ってますもん、ね。一番やばいやつだな、これ。まあ、いっか。生派、AV より生派なのに。生、その変な生じゃないですよ。なんていうんですか。はい、軍団さん来ました。夢かなありですということで、じゃあ2対2引き分け。はい、マスオさんが暴露されることあるよねって。どうしよう、引き分けなんだけどな。いや、もういいですよ、引き分けで。引き分けだったらもうチャラじゃないですか。もうないからね。そうだね、もうそろそろ終わりますよ。そうですね、またですね、水曜日、チャラって一番欲しくない。
私がもう脱ぎますもん。ですね、水曜日ですね、また来週この時間は田辺由紀がお送りいた、ね、やばい、火曜日田辺由紀がお送りしますので皆様お楽しみください、はい、そして木曜日は私とまた山内、うん、石膏山内ペアがサザンブリーズを送りしますので、はい、よっしゃ、ワッチーが夢から来た、はい、ですので皆様お楽しみください、木曜日はですね、石膏が暴露されますので、はい、そして、はい、そして恋愛格言がテーマですので皆様メールを送りください。お送りしたのはサッコーと山内でした。ありがとうございます。これ結局あれですよ、サンサン、いや何を暴露すありますよ、その暴露あるよ、ダメダメ、だいたい俺のがないじゃん。お疲れ様でした、ありがとうございます。だから俺だいたい言ってるからさ、そう、これ以外は言ってるかもしれない。デマとかやめて。ん？何もないのにさ、デマだけ流れたらめっちゃ悲しくない？車で触ってきたから。最高の。いや、触っては来ないんですけど、いやらしい目では見てます、いつも。いつもすごいいやらしい視線を感じます、私は。そうなんだ。はい、でも、やっぱり、パソコンを見るようにしてます、私は。気をかけるんですよ、気にしないで。山内さんのエッチな目線を気にしないで、パソコンを見るようにして、気づかなくして。車の中で？あ、違う違う違う。あ、普段？普段、エロい目で見てくるじゃないですか、私は。俺、奥が、はい、サコ、うん、そうだね。また皆様ありがとうございました。サコで、サコをエロい目で見たこと一回もないですよ。でしょうね。皆さんありがとうございます。木曜日楽しみにしてください。